こんにちは。今日の切り抜きニュースは、はい、千葉田さんみたいに頭が良かったりですとか、はい、メンタルが強かったりですとか、そうやって突き抜けることだったりとか、何かショックだったり、突き抜けるコツはね、あの苦しむことになるからやめた方がええでって言われると思うんですけど、もしあれば、だから突き抜けようとしたらめちゃくちゃ苦労せなあかんからね。だからわざとしんどいことせなあかんと思って、もう仕事辞めて生活保護とかもらって、あの病気になってみたいなまあでもそれがなくてもやりたいことやったら、なんかしたいことないの？そうですね、なくはないですけど、やりたいことをやって、そのやりたいことをやるために貧乏になっていったら突き抜けるんちゃう？あの鴨頭さんでもそうじゃん。マクドナルドでなんか働いてて、会社作って収入ゼロで、はははみたいな感じで今グワいってるじゃん。だからやりたいことをやって、なんか最初は貧乏していくのが一番おもろいじゃない、とにかく自分がやってて楽しいことをひたすらやることが一番いいと思うよ。立花隆みたいに突き抜けてる人は憧れますね。やはり持って生まれた才能や努力と経験値が必要だと思います。それではご視聴ありがとうございました。 NHK のバッカー、はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。